そうですね、まあおとといはその日その日の分がありますからね。言うほど少しもやらないですね。すげえわ。なんかこの環境であれば立山は救援物資止めてもいいような気がするな。ただでもらえるならそっちに行って流れちゃうしな。十分じゃないにしろありますね。うん。水のと少しよりあるんね。それなら十分。こっちに流通させてるのかな。まあ昨日からですからね。仕事一昨日まで準備してたとは思うんですけど。